皆さんこんにちは、通貨エリカチャンネルの時間です。この番組は毎回素敵なゲストをお招きして、仕事や家族などに愛について熱く語っていただく番組です。その中で皆さんの悩み事のヒントにつながっていただくお手伝いができればと思っています。それでは今日のゲストをご紹介したいと思います。合同会社平成支援隊、名畑亮社長です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。まずそのお仕事の内容をちょっとお聞かせください。はい、僕らの会社のコンセプトは、小さい会社あるいは個人の方がですね、ビジネス市場で勝つための戦略、これを実践支援していこうということで立ち上げた会社でして、具体的には、コンサル活動ですとか、まあ、あの講師業、こういったものを中心に活動してますけども、まあ、もう一つあとはコンテンツ提供というような形で、まあ、ビジネスパーソンに対して、まあ、これもスキル供給の一つですけども、そんな活動をしている会社です。それね、具体的に今ちょっとまとめて話していただいたんですけど、この番組見てる方って結構若い方から幅広いんですね、はい、で、もう少しこう全くその専門用語とか分からない人に対してちょっと優しく言うと、ポイントとしてはどういうところが一番重点を置いて、はいはい、小さい会社とかですね、個人の方にまず武器を供給していこうというのが一つのコンセプトなんですけど、うん、じゃあビジネスの武器って何なの、うん、というところで、うん、僕らはそれをスキルとツールという2つですね、うん、定義付けをしてるんですね、うん、でスキルっていうのはその中で先ほどお話しした、まあ、あの研修の講師活動であったり、うん、コンサルティング活動、まあ、主にテーマはマーケティングなんですよね、うん、売上をどう上げていくかというところなんですけども、うん、まあ、そこのスキルを供給する、これが武器の一つです、うん、でもう一つツールというもの、これも我々は武器というふうに捉えてるんですけども、うん、で我々の提供する武器の中のツールというのは、まあ、今動画でこうお話をしてますけど、うん、まさに僕らも動画配信というところで、うん、そういった、まあ、これはスキルに直結するような動画もあれば、うん、要は情報提供という形で、まあ、マーケティングのですね、情報なんかを定期的に配信して、まあ、視聴者の方にですね、そういった情報源というものを、まあ、得てもらおうと、うん、まあ、こんなところで活動をしているという形になりますね。じゃあ、 クライアントさんは、うん、例えばどういったやっぱ悩みが、まあ、マーケティングとかなんでしょうけど、やっぱ違うじゃないですか、はい、でも、まあ、最近の傾向として一番多いのはどういうものですか。やっぱりね、アベノミクスで景気が上向くんじゃないかなんていう空気感もなくはなかったんですけど、はい、でもやっぱりもう中小零細企業にとっては長い不況は変わりませんので、うん、皆さん悩みは売上をどう上げていくか、うん、明日のもっと極端に言うと、うん、明日の売上をどう作っていくか、うん、まあ、ここに尽きるということで、うん、それをどうやってやっていくかなっていうことをですね、基本的には、うん、アドバイスやご指導させていただいているという形になりますね、うん、なんでそれしようと思ったんですか。まあ、もともとですね、まあ、私がマーケティングのプランナーから始まり、まあ、独立してマーケティングコンサルタント、活動していたわけですけども、まあ、その中で私のベースは基本的にはランチェスター戦略っていうね、うん、まあ、マーケティング戦略の一つではありますけども、うん、このランチェスター戦略っていうものを武器に活動していく中でですね、うん、やっぱりその中小零細企業にとって非常に、まあ、このランチェスター戦略っていうのは、うん、まあ、やりやすい戦略手法でもあるというところで、うん、まあ、どっちが先かというと中小零細企業を支援したいなというところからランチェスターに出会ったっていうのもあるんですけどもね、うん、ただまあそれをやっていくということを、まあ、まずはね、まあ、考えた中で今の活動に行き着いているというところなのかなと。そう、ランチェスターって、多分知らない人は知らないと思うんですけど、はい、ちょっとや、まあ、ちょっと分かりやすくというか、なんか、はいはい、お話ししていただくと、私なんかもちょっとんって思っちゃうんですけど、うんうん、私でも分かるね、はい、まあ、実はですね、古くから日本にあるマーケティング戦略の一つなんですけど、はい、まあ、60年代後半から70年代前半にかけて、うん、まあ、日本のコンサルタントの草分け的存在だった田岡信夫というね、うん、もう亡くなられたコンサルタントの先生がいらっしゃるんですけど、うん、その方が、戦争時に、まあ、体系化されたランチェスター法則というものと、
ランチェスター戦略、方程式、まあ、ランチェスターモデル式というですね、2つのまあ戦争理論、うん、これを戦後ビジネスでも使えるんではないかということで、ビジネスで、まあ、ビジネスも、ね、競争で勝つためということが必要になるので、まあ、その戦争で生まれた考え方というのをビジネス界に持ち込んで、それをまあ体系化させていったという、うん、まあ、そういう戦略なんですね。だからですかね、あの軍師さんが、うん、あの優しくビジネス版に変え、軍師さんが考えるようなことをもっと分かりやすくビジネス版に変えていった、理論的にはそうです、うん、でそこにもう一つ、実はシェア理論っていうね、うん、市場シェアっていうところをどのように捉えてどれだけ取ればいいのか、うん、まあ、こういうところを、まあ、あの明確な数値、具体的な数値設定っていうものをもとに、体系化していったというような形で、まあ、一つはね、まあ、そういう理論、昔からのね、理論的な部分があったり、あとは科学的に統計学的に、検証された、そういう数字目標なんかを持ちながらビジネスをやっていくという、そういうようなまあ戦略なんですけどもね。で、まあ、当時はマーケティングっていう言葉もそこまで日本のビジネス市場には浸透してませんでしたので、ですので、まあ、ランチェスター戦略という名前でね、世の中にこう出していったというような背景がありますね。で、花和田さん の、 その平成支援隊はそういうのを元にして、まあ、でも自分たち の、 その会社の理念というものがあるじゃないですか、はい、まあ、さっきもちょっとあの触れになったんですけど、うん、まあ、分かりやすく一言で言うとこれだというものってあります？まあ、あれですね、先ほど言った、理念としては小さい会社や個人がビジネス市場で勝つための戦略を実践しよう、まあ、ここなんですよね、はい、そうですね。でそれを何をもってっていうと、うん、武器を供給していく、その武器は2つというね、まあ、ここに戻るんですけども、まあ、そういう形になりますね。私なんかはすごく、うん、あのまあ、女性っていうのもあるんですけど、はい、分かりやすくって、うん、私もなんかそういう難しい言葉とか使えないので、うちの会社の理念は本気で愛するなんですよ。っていうのは、まあ、仕事ももちろん本気で愛していかないと続かないし、うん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 、自分たちが扱った商品もそうじゃないですか、はい、愛のないと売り込めないし、うん、で家族、はいはい、恋人、うん、友人でもいいんですけど、やっぱり愛がないと続かないじゃないですか、うんうんうん、そういうのを含めると永田さんもご家庭あるじゃないですか、うん、はい、ご家族に対しての愛はどうですか？唐突です。会社は今熱い思いを、愛を、はい、でそれをご家族だとどういう感じで、まあ、家族はですね、基本的には私にとって一番、まあ、もちろん大切なものであってね、うん、まあ、家族っていう存在があるから、まあ、仕事にしても何にしても、うん、まあ、頑張っていけるっていう、まあ、そういうところですよね、でもその家族でもね、こうお子様に対する態度と、うん、奥様に対する態度と、うん、で家族ってほら、はい、自分の親も家族じゃないですか、うんうん、はいはいはい、はい、なんか使い分けとかしてますか？いや別に特に特にしてないですか？特にしてないですね。それで奥様とかはなんかお忙しいと思うんですけど、だいたい経営者の奥様ってどっちかなんですよね、うんうん、あのガーガー言うか、うん、何も言わないか、はいはいはい、はい、ね、え、まあ、大体皆さん何も言わないという方多いんですけど、なんかこうその奥様のこういうとこが素晴らしいとかあると思うんですけど、何かあったら教えてもらえますか？そうですね、別に、うん、特に何も言わないと面もあれば、うん、ガーガー言う面もあるので、ね、どっちというふうには言えない部分もありますしね、うんうん、ただまあ直接別に具体的な仕事のね、うん、話についてってそこまでね、うん、踏み込んだ話もするわけではないんで、うん、ただなんでしょうね、別にどうフォローされてます、うん、例えば奥様が、うん、だって子育ても大変じゃないですか、はいはいはい、でやっぱりフォローするじゃないですか、はい、でももちろんお子様に対しては、うん、ほらその行事とかね、パパとして参加されてると思いますけども、はい、そう、そういう時の奥様に対するケアとかってのは別に何もしてないですか？ちょっとおかしいですよね。まあ、意識してはしてないですよね、うん、ただ別にあの割と体の自由は効くんで、うん、なので要は、ね、子供の例えばなんか学校に行事に参加しなきゃいけないとか、うんうん、まあ、急遽ね、うん、ちょっとなんか学校、まあ、迎えに行かなきゃいけないなんていう調整は、うんうん、まあ、割とできる時はすぐできちゃうんで、うん、まあ、そういうことがケアとかサポートっていうんであれば、まあまあそういうことは普通に特に意識はしてないですけどね、うん、やれることはやってるという感
じですかね。今ね、その忙しい経営者の方って、家庭と仕事と両立できない人多いんですよ、で、うちなんかもよく相談を受けるんですよね、それで破局になったり、例えば恋人とかでもそうなんですよね、でも大体忙しいからとか言って、でもそのちゃんと両方成功してる人って、その忙しいは言い訳だって言ったりとか、大体もう仕事とかでも成功してる人って家庭もうまくいってたりとかする。ああ、なるほど。でどっちかがやっぱりバランスを崩れると、やっぱりそれがこうガタってある時来るっていうのを私はよく聞くんですけど、永田さん的にはそういうことはどういうふうに思ってますか。多分ね、分かんないですけど、価値観の問題で、僕別にどっちがっていう風なウェイトって、まあ、どっちが大事だって言ったら家庭の方が大事だと実は思ってたりするんですけど、でも別にそこにそんなに優劣をつけてるわけでもないんで、だそんなに意識することもない。ただ自然に別に家族の時間大事だし、そこ確保したいし、まあ、逆に言うともっといなくていいって言われてるんだけど、まあ普通に土日とか休んでると仕事ないのって逆に言う機会で、なんで行くの、たまに聞くの、いつ出張っていう。でもそれが、まあ、それがいい普通のうまくいく家庭なんですよね、そうかもしれないですけどね。だからまあ別に時間があるときは別に子供との時間は一緒にいろいろね、遊んだり連れてったり、地域の行事なんかにも参加したりもしますしね、別に意識してないんですよね、だから自然にという感じですかね。そういうので言うと、会社とかでも社員とかね、いらっしゃると思うし、そのクライアントさんとかに対してもなんかやっぱりこう接し方って合うと思うんですよ、で例えばクライアントさんにはこういうふうに接するとか、社員にはこういうふうに接するとか、そういうのもちょっとお話聞けたらなと思うんですけど、どうですか。まあなんですかね、あんまりだから意識してないんですよね、常になんか、普通というか自然といいますかね、ただやっぱり独立前とそうじゃない時って、やっぱり周囲に対する考え方というか、やっぱり対応は違うっていうのはあるかもしれないですよね。それはまあ今まで会社にいると仕事があって当たり前で、でまあ自分が別に、取引を始めたんじゃないクライアントさんから、まあ長くね引き継いでっていうことになると、やっぱりどっかでね、なんだろう、会社のお客さんではあるんだけど、そこまで自分の中で強い思いがなかったりなんていうと、そこっていうのはやっぱり1から、0から、ね、スタートしてお客さんをこう開拓してっていうところと、まあ見えないところでのその意識とか対応の仕方っていうのは、もしかしたら差があったりっていうのはあるかもしれないですよね。なるほどね。まあ実感値としてやっぱり独立して最初っていうのはなかなか売り上げ立たず、仕事っていうのも厳しい状況があったと、でその時に感じたのは、やっぱり簡単にこう感謝とか、まあね、言葉使いますけども、でも実感値として本当にお客さんありがたいな、感謝の気持ちっていうのは、本当にそういう、まあ、結構ね、辛い時期とか、そこがあって本気で感じたっていうのはありますよね。それね、そうなんですよ、私も皆さんやっぱり順風満帆に来たことはないと思うんですね、私なんかもそうなんですけど、なんかもう痛い目にしょっちゅうあってるんですよね、でそういうのを味わって、どん底かどうか分かんないけど、うわーっていうのがあって、初めてそういうのを改めて実感したりとか、自分はこうなんだとか、なんかこう確認したりとか、そういう時になってみないと実際見えてこないものとかあると思うんですよね、そうですよね。でそれをこううまく、なんだろう、エッセンスとかじゃないんだけど、なんだろう、起点を聞かせてっていうのも、トータル的にね、全てよくしなきゃいけないじゃないですか、そこで終わりたくはないし、終わっちゃいけないと思うし、でそこを例えば失敗からね、成功に結びつけることができたから今ここにいると思うんですよね。それってどういうことが例えばありました、まあ別にね、今も別に成功してるというふうには思ってないで、まだ家庭に過ぎないと思ってるんですけどもね、僕なんかで言うと、まあ結構そうですね、大変な時期って、まあ今も別に楽ではないんですけどもね、何がこうきっかけになったのかな、ちょっとそこのところもね、自分ではなかなか分析しきれない部分もあるんですけども、ただまあ考え方っていうのが、やっぱりそのゼロでお客さんを作っていく、でなかなかそれがうまくいかない、
で、まあ、うまくいった時というか考え方を一度リセットしたっていうのはあるかもしれないですね。その時に家族っていうものとか、うん、まあそれこそ自分の妻とかね、うん、まあ、やっぱり結構ね、うん、あの会社出て最初は普通黙ってても給料って入ってくるじゃん、振り込まれる、それがなくなるわけじゃないですか、うんうんうん、でそれは最初ね自分としても結構やっぱりそこが今まであったものがないっていうのは、うんうん、それはありますよね、まあ、ショックがあるわけですよね、うんうん、まあそんなこと覚悟してたんだけど、うんうん、で家族はもっとそんなものはね、うんうん、信じてこうね信じ、うんうん、てくれたわけですから、なのでそこをちょっと自分の中では最初は期待値にすぐ到達しないっていうところで、うん、まあ、申し訳ないことしたなっていうことと、うん、でもそこにね、まあ、割とそうは言ってもどっかでこう信頼されてるなっていうところ、うん、でもそこに応えられない事例もあるんだけど、うん、でもそこに家族のありがたさとか感じてね、うん、頑張んなきゃいけないなっていうところはそういうのは出てきてたのかなというね。ありますよね、それはね、うん、本当にみんなあると思うんですよ、うん、そんな絵に描いたように物事がうまくいったら、うん、そんなみんながね、なんかなかなかそうならないから、うん、みんな手足バタバタして、うん、いろいろ、ね、悩んで苦しんで、で努力もして、うん、試行錯誤してっていうことので、それもずっと繰り返しじゃないですか、もう極端なし、はい、永遠じゃないですか、だからそうやってあると思うんだけど、うん、私今うちなんかもね相談来てる女性とか男性って、うん、なんかやっぱりね、そういう見えない部分のところを、うん、バーチャル意識っていうのがすごくやっぱ多くて、はい、で特に昔はそういうほらあのメールとかがないじゃない、うん、だからやっぱりなんかあると電話だったりとか対談だったり、うん、あのね、うん、会って対面したりとか、なんかあるともうすぐ飛んでったりとかの世界じゃない、うん、ビジネスとかにしても、はい、まあ、恋愛とかもそうなんだけど、うん、でもなんか今ってそのメールで終わらせちゃったりとか、うん、なんか本当今テレビ電話とかもあるから、ああとかっていう感じで終わっちゃったりとかして、なんかその辺がなんかこうちょっと気迫になって、うん、でまたそれが絡まって、なんかこうでもそれって勘違いで繋がってると勘違いしちゃってるんですよね。だから薄くなんだけど、うん、安心しちゃってそれで繋がってるんだって言って、うんうん、だからその、まあ、恋愛とかもそうなんだけど、最近多いのがだから仕事職場とかでやっぱりみんなとうまくいかないっていう、で、どうしたらいいとか、うん、そういうのも聞くんですよ。なるほど。そうやってね、まあ、企業経営者から見た、人との職場のつながりうまくやっていく方法と、はい、まあ、もちろんあのサラリーをもらってね、うん、いるとちょっと違うと思うんだけど、うまくやれる人ってどういう人だと思います？やっぱりですね、うん、あのね、僕はでもレスポンスの速さとかね、コミュニケーションの密度っていうのは大事だと思うんですよね、うん、まあ、まあメールとかって便利なツールがあって、うん、それだけでまあ終わらせちゃうっていうのはあれなんですけど、うん、ただまあその辺の対応の速さとかスピード感、うんうん、やっぱりあのその辺っていうのはね、うん、あのまあ早きゃいいってもんではないんだけど、でもそういうのはビジネスやってて、それと誠実さなんですよね。だからスピードがあったり対応があるって、別に求めた答えがすぐ出てこなくても、それを今こうね自分の中で対応してるというような姿勢ですよね。それがすぐパッて伝わってくる、まあそういうまあ空気感であったりね、まあ実際のアクションとかそういうものっていうのをしっかりとこうやっていく人ってやっぱりビジネスもできてるんですよね。そうそうそう。で単純な気配りとかなんかって言っても、口で言ってても実際に対応とか全然レスポンスないじゃんとかなると、まあそういうなんかね、あのやっぱね、言葉だけじゃなくやっぱりその姿勢とか対応態度、そういうところっていうのが大事だし、うまくいってる人っていうのはそういうのが自然とできてるなという感じはしますよね。そうだから仕事ももちろんそういう人はできてるし、恋愛においてもまさにそうなんですよね。あ、なるほど。で、だから、まあ、両方できてる人は本当に両方できてるから、だから今そうやってね、ああだこうだ言う前に、そこをちゃんと自分ができてるかっていうのをやっぱり私は見た方がいいと思うんですよ。特にあの20代の子とかね、あの多いんですよ最近ね、接種のが、そこがやっぱり、だからメールとでもフェイスブックなんかも会ったこともない友達と一応つながるわけじゃん、そうするともう親友だとちょっと勘違いしちゃってる人とか会ったことないのに親友とか
ね、わあなんかあーって、だからちょっと私あれも恐ろしいなと思う時があって、だから仕事とかもそれだけでやっちゃう人とかいるわけ、ね、でも仕事なんかはやっぱり私なんか人間性を見たいわけですよ、うん、例えばビジネスパートナーにするんだったら、私なんかはまあ自分が愛を扱う仕事だから基本愛がない人とはできないんですね。うん、だから、うん、こう例えばそのお金、はい、今なんかちょっと多いじゃない、なんかいくら稼げるとか、うん、そういうの多いじゃない、はいはい、別にそれは悪いとも思わないけど、うん、でもそこばっかり言っちゃって、うん、稼げやいいやみたいな感覚でいる人とは、うん、私はちょっと仕事はできないし、うん、そう、長田さん的にはどうですか、あのもしそういう、ね、仕事絡みで仕事したら、うん、どういう人なん、はい、まあね、僕もまあ、綺麗事言ってしまうと、うん、まあね、先ほど、まあ、自分が最初にこう独立した時のコンセプトっていうのは、うん、まあ、マーケティングの町医者になるんだって言って会社を飛び出したと、うん、で、まあ、もっと遡ると、うん、マーケティングの町医者というコンセプトで社内ベンチャーを立ち上げて、うん、そして会社で最初は、まあ、社内独立をするという、うん、まあ、そういう青写真があって、うん、それを社長にも OK もらってたんだけど、うん、役員会さ、あの後からね、役員会議があって、うん、そこでひっくり返されちゃって、うん、でプロジェクトチームでやるならいいよって、うん、しかも兼務ねって言われて、うん、じゃあ出ますって言って出ちゃったっていう、うん、まあ、いきさつがあるんでね、うん、でマーケティングの町医者っていうコンセプトでやっていくと、うん、まあ、お金よりも先にですね、うん、まあ、ないところを逆に支援するんで、うん、あの、まあ、そんな儲からないわけですよ、言ってしまうと、うんうんうん、でまあ、これはね、聞こえはいいんだけど、うん、経営者としてはちょっとそれだけでいいのという、うん、まあ、自問自答もあったりですね、うん、あるわけなんですけども、うん、まあ、だけど考え方としてね、お金ありきでやってない部分があるんで、うん、まあ、でも経営者としてどうなのかなと、でもやっぱり私いろいろ見てるんですよ、でこちらに来る、ね、ゲストとかも話を聞いてみると、うん、それだけじゃ例えば行っとけばいいの、うん、でもやっぱり続かないじゃない、うん、そんなの、うん、だからガタンと落ちた時に、うん、這い上がれるかっていうと、結局周りに助けてくれる人がいなかったりとか、うん、あとなんかやっぱりそれに慣れちゃってるから、うん、なんかこううまくいかなかったりとか、うん、でなんかそういう人が多いですよっていうのをお話と聞くし、で私もそういう人とかなんかこう見たりとかすると、あ、そうなんだなっていうのと、うん、まあ、最近の自分の体験談ではやっぱりコツコツ地道にやっていくと、それだけのなんか成果じゃないけど出て、足場が肝心かなとか、いろいろ振り返ることとかもあったりとかで、うん、だから私は別にそのスタイルは別に嫌いじゃなくって、むしろその方が長くいくんじゃないかなって思うんですけど、まあいろいろね、あるし、経営者としてはどうかなって言った、私も、うん、そう、私もそうだとか思っちゃう時あるんだけど、でも今の時代ってなんだろう、結構ほらこれ多いじゃん、起業する人、はいはい、で生き残るのも大変じゃない、そうですね、だってコンサル業って、会えばす何人に一人だろう、うん、もう歩いたら絶対コンサル業の人がいたりとか、まあ、そうですね、免許無資格の世界ですからね、だからその中でやっぱり勝ち残るのってすごい大変だとか思うんですけど、うん、そこに対する自分のその、うん、まあ理念にも基づくんだけど、はい、思い、うん、みたいなのがあったら聞かせていただけると、うんうんうん、そうですね、まあ別にあの他のねコンサル担当さんがどこか分かんないんですけども、うんうん、ただまあ私なんかは、まあ、あんまり別にコンサルですよっていうところを前面に出しているわけでもなく、うん、ただまあそういうランチェスター戦略っていう一つの、まあ、そこに対してはね専門的な知識と、うん、資格を持ってやってるわけですけども、うん、あとはやっぱり何ですかね、あの資格とかであと人って信頼するわけでもないんで、うん、まあ、やっぱりそこは人間性もそうなのかもしれないし、まあ、今までの実績だとかね、うん、やってきたことをそういうようなところがトータル的に判断されるのかなというふうには思いますん で、うん、でじゃあ、まあ、そこはね今までいろいろな縁もあったり、うん、まあ、チャンスもいただいたりということで、うん、幸いこうある程度実績を作れてって、うん、信頼も得られたというところが、武器にはなっていると。で、まあ、なんでそこがそうなったかというと、一時やっぱりこう圧倒的なこう量なんですよね、うん、まあ、ビジネスって質がね非常に重要だというところあるんですけど、うん、ただ、まあ、コンサルとかなんかを極めようという時に、うん、一定の時期やっぱり量的な要素ですよね、うん、まあ、コンサルだったら圧倒的な案件、うん、まあ、この量をもう一時あえてですね、うん、すごい量をこう
まあ抱えて対応させてもらった、うん、まあ、それは、まあ、あるね、うん、私の、師匠が、うん、まあ、そういう事例というものを作るための、うん、そのシャワーを浴びろみたいな形でガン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 こう、まあ、ちょっと無理難題というところで、うん、まあ、そのいう案件を抱えたわけですけど、ただそういうことをやっていくと、まあ、量質転換の法則っていって、うん、ある時量がね質に変わっていく、でそれだけの量をこなしていくと自然とやっぱ質も上がっていったり、うん、自信にもなるんですよね、うんうん、ですから、まあ、その辺はまあちょっとやそっとの、ね、案件が来てもいろいろな、まあ、業種業界、うん、それと量を今までやってきたというのが意外にこう自分の自信と裏付けになって、うん、そうすると、まあ、専門特化でこの業界だけこれでいくっていう、もちろんコンサルタントもいてそれも OK なんだけども、うんうん、まあ、私はその規模感とかっていうのは割と特定してたりするんですけど、業種業界っていうのは特定してないんですよ、うん、それはまあ原理原則っていうのはほとんど変わることなく、まあ、多少の業界知識は必要なんだけども、マーケティング的な売り上げを上げていくっていうここの原則は変わらないと、うん、でそれは幅広い、まあ、業種業界対応できる、まあ、いろいろやってきたっていうところが自分の中での自信にもなってんのかなというね、うん、まあ、そういう気がしてるんで、そこがちょっとまあ普通に単純に、まあ、同じね、まあ、いろいろな方がコンサルと名乗ってる中でも、まあ、自分のその専門分野に関してというマーケティングっていうね、それとまあランチェスターというところでも、おそらく案件数とか今までの部分で見ていくと、まあ、そんなに、結構やってる人と引けを取らずあるんではないかなというね、まあ、そんな自負はありますね。はい、分かりました。ではちょっと最後に2つ質問するんですけど、縄、はい、田さんから、見た良い女っていうのはどういうタイプ、うん、っていうのと、あと愛とは何ぞやっていうのを一言で決めていただければと。難しいですね一言で言えるものでも、女性の良い女性っていうのは、まあ僕は正直言って、まあ、結構ねいろいろなタイプ、特にこれっていうタイプもなく、うん、まああれなんですけど、ただやっぱり自然な方は好きなんですよね、うん、自然にかっこいいし、うん、自然にこう可愛いしとかね、うんうん、そういうなんか、ただまあなんだろうな、まあ、頑張ってる女性は好きなんだけども、うんうんうん、まあ、だからそこになりたくて一生懸命背伸びしても頑張って努力してるっていうのも好きなんだけど、うんうん、それを自然にっていうのも好きです。難しいですね、一言って表現がなかなか、はい、まあでもやっぱ、うん、単純にどういう子がタイプなのって言われるとやっぱ明るい子とかまあでも自然体で魅力的な人がいいっていうことで、そうですね、明るく元気で自然な子っていうのは好きですよね、まあ、はい、というか、まあ、僕のタイプを聞いてるわけじゃないですもんね、はい、そう良いと思うじゃないですよねじゃあもう最後、うん、じゃあ、はい、愛とは何ぞやで決めてください。はい、愛とは何ぞやも難しいですけど、ただ僕考える愛っていうのは、まあ、それこそ何ですかね、そこに見返りとか何かを求めちゃうと、うん、それっていうのはもうすでに愛じゃないのかなと、うん、だからなんかこう今の状況とか、まあ、それこそ金銭面とか要はそういったものを求めずに、まあ、なんだろうな、そこに、自分が、まあ頑張れるというかのめり込めるというか、うん、まあ、いわゆるもう無償でこうその人のためにとか、うん、そのために何かっていう行動を起こす、うん、起こしちゃえる、でそこに対する行動が自分になって損得は関係なくっていうことができることがなんか愛なんじゃないかなというふうに思いますけども、うん、はい、ちょっとね、答えは分かりませんけどはい、すいません、今日は長い間ありがとうございます、はい、なんか大した話もせずにいつの間にか30分経っちゃったんですかね、そうですね、はい、本当にありがとうございました。どうもありがとうございました。